日本代表の大金星もあり、非常に盛り上がったカタールワールドカップ。そんな中でも三笘のプレーは別格だったのではないでしょうか。三笘はイングランドプレミアリーグのブライトンに所属する25歳の攻撃的プレイヤーで、推進力、緩急のあるドリブルを武器にしています。ドリブルではボディフェイントや反発ステップを使った仕掛けが多く、相手の重心移動を見極めながら大きなスライドを生かした爆発的な加速力で相手を置き去りにします。ここからはそんな三笘一人にやられてしまった悲惨なチームを紹介いたします。カタールワールドカップグループリーグ第3戦、イニエスタの後継者と呼ばれるペドリや靴紐が結べない天才ガビなどを擁するスペイン代表と対戦しました。スペイン代表は FIFA ランキングトップ10常連の強豪国で、バルセロナを筆頭に強豪クラブでプレーする選手が多く選出されています。グループリーグ初戦では日本が敗れたコスタリカ相手に7対0で圧勝しており、下馬評的にも日本代表は苦しい戦いになるだろうと予想されていました。前半は下馬評通りスペイン代表がボールを保持し、ペドリやガビ、ブスケツといったバルセロナ選手を筆頭に華麗なパスワークを披露します。すると前半11分、サイドからのクロスにモラタが反応し、スペインに先制を許します。前半はスペインのパスワークに翻弄され、あまりチャンスを作り出せなかった日本代表ですが、後半のスタートから切り札三笘とタッチ決済ビザの名手堂安を投入します。すると早速後半3分に堂安が豪快なミドルシュートを叩き込み同点とします。同点に追いついた勢いそのままに日本代表は猛攻を仕掛けます。後半6分、ペナルティーエリア内から堂安が右足でシュート性のクロスを放つと、ファーサイドに抜けたボールを三笘が折り返し、中央で田中碧が押し込み逆転に成功しました。しかし三笘が折り返した際にゴールラインをボールが越えていたかどうか非常に際どく、ワールドカップで一番活躍したと噂の解説圭介本田も出てたっぽいでとコメントするほど、目視ではゴールラインを割っていたように見えました。 VAR 判定の結果、三笘のギリギリのプレーはボールがゴールラインを割っていないと判断され、日本の逆転ゴールが認められました。後ほど三笘がパスした決定的瞬間を捉えられた真上からの画像が公開され、三笘の1ミリとして日本サッカー界の歴史に刻まれました。ファンからはボールが四角だったら出てたね、ゴール前に飛び込んだ前田大然の坊主頭がボールと認識されたんだなどといったネタコメを含めて日本中を沸かせました。さらに三笘は攻撃のみならず守備においても活躍します。左のウイングバックで起用されていたこともあり、最終ラインで相手ウイングと対峙するシーンが何度もあったのですが、粘り強い守備で一度もドリブル突破を許しませんでした。三笘の守備の強度の高さに驚いた人も多くいたでしょう。また最終ラインでのパスカットからレアルマドリードで活躍する右サイドバックのカルバハルをスピードでぶち抜き、ゴール前に完璧なクロスを蹴り込んだシーンはまさに圧巻でした。残念ながらシュートはジャガー浅野があさっての方向にかっ飛ばし、得点とはなりませんでした。この試合の三笘はゴールこそありませんでしたが、三笘の1ミリと言われる奇跡のアシストやスペインにチャンスを作らせなかった守備など、まさに三笘無双と呼ぶにふさわしい活躍でした。2022年11月9日、カタールワールドカップ前に行われたカラバオカップ3回戦のアーセナル戦。アーセナルは遠藤航から髪型がモンチッチっぽいといじられていた冨安選手が所属しており、2022-2023の現在において強豪が集うイングランドプレミアリーグの首位を走っているチームです。そんな強豪アーセナルとブライトンの一戦で直近にリーグ戦もあったことから、両チームターンオーバーを実行し、三笘はベンチからのスタートになります。試合の拮抗が敗れたのは前半20分、イングランドの注目の若手エディ・エンケティアのゴールでアーセナルが先制します。対するブライトンは前半27分、ダニー・ウェルベックがペナルティーエリア内で倒され PK を獲得します。この PK をウェルベックが落ち着いて決め、試合を振り出しに戻します。後半に入るとブライトンはメンバーチェンジをし、最強ドリブラー三笘を投入します。後半開始直後はアーセナルが多くのチャンスを作り、守備に追われる三笘でしたが、60分、右サイドでボールを引き出し、ジェレミー・サルミエントが味方との細かいパス交換から前進し、ペナルティーエリア手前まで持ち運びます。そこから左サイドでスピードを上げた三笘に預けると、ボックスに侵入した三笘はワントラップから右足を振り抜きました。狙いすました一撃がファーサイドに吸い込まれ、ブライトンが逆転に成功します。三笘にとってはプレミアリーグ第15節ウルバーハンプトン戦に続く公式戦2試合連続ゴールとなりました。この一撃はブライトンの11月クラブ月間ゴールに選出されるなど、非常に印象に残るシュートでした。三笘のゴールの後、勢いに乗ったブライトンは71分にも追加点を挙げ、3対1で勝利しています。
この試合でも三笘は得意のドリブルから何度もチャンスを演出しており、プレミアリーグでも遜色なく活躍できることを改めて証明しました。また三笘のドリブルはただ相手を抜き去るだけでなく、シュートからラストパスまで全てうまく、さまざまな選択肢を持ってチャンスを作り出す姿は今までの日本人選手にあまりいないタイプだと感じました。ファンからはマジでうまかった、 J リーグ時代と変わらない活躍でびっくりした、などと三笘を称賛するコメントが並びます。補足ですが、三笘は J リーグ時代2020から2021年途中まで川崎に所属していました。当時の川崎は J リーグ史上最強と言われており、三笘はルーキーながらチームの主力選手として13得点12アシストを記録、圧巻の足技で猛威を振るっていました。あまりの強さに川崎フロンターレ被害者の会が設立され、三笘だけでなく川崎フロンターレごとプレミアリーグに移籍してくれといった被害者サポーターの声が印象的でした。日本代表がドイツとスペインに歴史的金星を挙げ、日本の快進撃が話題となったカタールワールドカップ。しかしアジア最終予選では初戦からオマーンに歴史的敗戦を喫します。さらに第3戦では柴崎がサウジアラビアに完璧なスルーパスを通し敗戦するなど、非常に厳しい戦いをしていました。そんな中、第9戦のアウェイオーストラリア戦を迎えます。グループリーグも佳境に差し掛かり、勝てばワールドカップ出場決定、負ければグループリーグ突破に暗雲が立ち込める重要な一戦に、三笘はいつも通りのベンチスタート。うっさいんじゃボケでおなじみ喧嘩番長南野や、たまに神トラップを披露する浅野などを中心に攻撃しますが、なかなか得点とまではいきません。対するオーストラリアもベラジョン・ダンジョン・吉田やブラボー・長友の裏を狙い、何度かチャンスを作りますが、日本代表の守護神、小学校の先生感が否めない黄金打が立ちはだかります。緊迫したゲームは0対0のまま進み、このままスコアレスドローで終了すると思われました。そんな矢先の後半84分、ジョーカー三笘が投入されます。すると早速後半89分、原口を起点に右サイドを崩すと、川崎フロンターレで同僚の山根のクロスに三笘がダイレクトで押し込み、川崎フロンターレ印の崩しから日本が先制点を奪いました。何が何でも勝ち点が欲しいオーストラリアですが、後半アディショナルタイム4分、三笘に全てを破壊されてしまいます。三笘は左サイドでボールをもらうと、得意の反発ステップからドリブルで1人をかわします。さらにキレのあるカットインから2人をかわし、右足で豪快なシュートをゴールにねじ込みます。試合はそのままタイムアップを迎え、日本代表はカタールワールドカップ出場を決めました。このゴールはまさに圧巻で、岡田元日本代表監督やイケメンウッチーなどの解説者も言葉を失い、驚いていたのが印象的でした。まさに一人でオーストラリアと解説者の語彙力を崩壊させた男です。ネットではやっと日本に現れたヒーロー、ウッチーの三笘が可愛いなどといった声が見られました。三笘のドリブル無双からのゴールは何度も J リーグでは見られていましたが、 A 代表2戦目で改めて怪物ぶりを発揮しました。これには普段三笘の被害に遭っていたフロンターレ以外のサポーターも興奮したのではないでしょうか。2021年8月、 J リーグ最強の川崎フロンターレからプレミアリーグのブライトンに完全移籍を発表した三笘。しかし三笘の日本代表経験がなかったことから、英国の労働許可証が下りなかったため、ベルギーリーグ一部のユニオンサンジロワーズへレンタル移籍をしました。移籍当初は J リーグ時代のように活躍できなかった三笘ですが、2021年10月16日に行われた第11節ゼランユナイテッド戦で大活躍します。ベンチスタートとなった三笘ですが、後半開始から出場。しかしチームは前半に2失点をしており、さらに前半終了間際にラザール・アマニが退場するなど、圧倒的不利な状態から後半がスタートしました。ここからの逆転劇など、稲妻イレブンでしか見たことがありません。そのような追い込まれた状況の中、55分にペナルティーエリア左で味方からのパスを受けた三笘が、細かいタッチのドリブルから右足で冷静にシュートを放ちます。コントロールの効いたいいグラウンダーのシュートがゴール右に決まりました。ここからが三笘賞の始まりです。1点を加えて同点としたユニオンサンジロワーズは、相手陣内でプレスをかけて奪うと、スルーパスをエリア左で受けた三笘がワントラップから右足で流し込んでゴールネットを揺らし、逆転のゴールを決めます。さらに逆転ゴールを決めた三笘はカウンターから左サイドでボールを受け、ドリブルで相手陣内へ侵入します。そのままドリブルでカットインすると、1人2人とスピードでかわして、最後は倒れ込みながら右足のシュートを放ちます。これがゴール左に決まり、勝負を決定づける追加点を挙げます。三笘らしいドリブル突破から、最後はファーサイドへしっかりと決め、
一人少ないユニオンサンジロワーズでしたが、三笘の大活躍もあり逆転勝利を収めました。ハットトリックというド派手な結果はチームを敗戦から救って勝ち点3をもたらす殊勲のものとなりました。ゴール時に全身で喜びを表したフェリス・マズ監督は、今日はみんなが彼のプレーを目撃した、8月に加入したばかりでプレーする前に言葉や文化に適応する時間が必要だったが、技術的に質の高く活力に満ちた選手だと絶賛しました。クラブも公式サイトで、なんというユニオンの逆襲、沸騰するスタジアムの中で三笘は相手の守備の機能を完全に失わせた、スペクタクルかつ魅力的に我々の問題を解決するとともに勝利に導いたとレポートしています。また他にも、三笘が後半に悪魔を解き放った、三笘は2点目を決めたが彼の夢の午後はまだ終わらず、試合終了間際に見事なソロゴールを決めファンを大いに喜ばせたと、さまざまな形で賛辞を送りました。 J リーグからずっと見ていた人たちにとっては、三笘ならこれぐらいやってくれて当然だと思った人も多くいるのではないでしょうか。川崎フロンターレやブライトン、ワールドカップなど多くの大舞台で大活躍をしてきた三笘ですが、プロ入りは大学卒業後の2020年と意外にも遅い選手になります。そんな三笘が大学生の時に J リーグの相手に対して無双した試合があります。大学2年生だった2017年に三笘は茨城県代表として天皇杯全日本サッカー選手権に出場します。天皇杯といえば J1 のチームのみならず、大学や地方リーグのチームなど様々なチームが出場する大会です。そういったこともあり、アマチュアがプロに勝利を収めるジャイアントキリングが起こりうる大会でした。そんな中、三笘を擁する筑波大学は1回戦から YSCC 横浜、ベガルタ仙台、アビスパ福岡と J クラブ勢を撃破し、ベスト16進出を果たしました。そこで特にまばゆい輝きを放ったのが三笘でした。例えば J1 仙台との2回戦では、開始6分に三笘が自陣でボールを持って前を向くと、三笘は一気に得意のドリブルで加速します。複数人をスピードでかわし仙台陣内を突破していき、およそ50メートルのドリブルから放たれた右足のシュートはゴールキーパーの手をかすめて仙台ゴールに突き刺さりました。漫画やアニメでしか見たことのない個人技に衝撃を受けた一撃でした。また73分には味方のパスカットから三笘が決勝ゴールを記録します。ドリブルのみならずゴール前での落ち着きも感じられるシュートでした。当時はこのジャイアントキリングに筑波大学を称賛する声が多く上がり、ベガルタ仙台プロやめろといった批判の言葉もありました。しかし現在では、今考えると5年後にプレミアリーグのトッププレイヤーが筑波大学にいただけ、三笘がいなかったら勝ってたから大丈夫といった三笘を反則扱いする声も見られます。補足ですが、三笘は川崎フロンターレのユース出身で、アンダー12の頃からアンダー15、アンダー18と順調にプロへの道を歩んできており、トップチームへの昇格話もあったようです。本人は中村健吾選手らトップチームの選手たちの姿を見て、今の自分が通用するだろうかと不安に思ったそうです。すぐに活躍できるイメージが湧かなかったのと、大学に行って試合を経験して人としてもサッカー選手としても長期的にやっていく方が自分には合ってると判断し、プロ契約の打診を断り、自分を鍛えるために大学進学という道を選びました。自分自身をしっかりと分析して最適な方法を選択できるという点も素晴らしいですね。余談ですが、三笘選手は大学の卒論で、なぜ自分のドリブルは抜けるのかというテーマで研究を重ねたようです。ドリブルを感覚的なものとして済ますのではなく、しっかりと研究して言語化するということが今の活躍に生かされているのかもしれませんね。今回は三笘一人にやられたチーム5選を紹介しました。カタールワールドカップやプレミアリーグでの活躍など、日本を代表する選手となった三笘ですが、プロデビューは2020年と少し遅いことに驚きました。三笘のドリブルは見ていて非常にワクワクしますので、ワールドカップのみならず普段のリーグ戦などから多くの人に見ていただきたいと思います。それではまた。